たゴーヤチャンプルって初めて作る。めっちゃ腹減ったわ。卵割れてる。1個割れてる。マジか。ゴーヤってどう切るんだろう。わ、硬っ。ゴーヤ最初に食べようって考えた人すげえな。こんなん食えると思うよな。いや、さっき雨降ったからちょっと湿ってるな、これ。大丈夫かな。いや、しけってんな。
火がやばい。いや、今日でね、沖縄最終日なんよ。明日の朝一で帰るんで、フェリーで鹿児島にね、最後の夜は何食おうかなって考えた時に、やっぱもうこれしかなかったわ。ゴーヤチャンプル。いやー、いろいろあったな、沖縄。ちょうど1ヶ月ぐらいいましたね。確か12月の14あたりに来たんだけどな。今、1月の11日なんで。いや、サリーとね、バックパックで西表島と石垣島、キャンプしに行ったんだけど、いや、バックパックいいね。ハマったわ。限られた荷物でさ、旅に出るってね、素晴らしい。いや、いいなこれ。やっぱりスノーピークのギガパワー10オートだ。明日はもう早朝出るんで、もうそろ寝ようかな。今もう6時過ぎてます。こっからね、北海道に戻るんで、日本縦断後編みたいな感じになると思うんだけど、頑張ります。じゃあそんな感じで今日はもう寝ます。おやすみ。